大岡山でございます。大井町線ご利用の方はお乗り換えです。扉が閉まります。ご注意ください。大岡山でございます。大井町線ご利用の方はお乗り換えです。大岡山でございます。目黒線目黒日吉方面はお乗り換えです。連絡いたします。大岡山でございます。
目黒線目黒日吉方面はお乗り換えです。大岡山でございます。大井町線ご利用の方はお乗り換えです。目黒線目黒日吉方面はお乗り換えです。
電車は急行後待ち合わせはいたしません。ございます。大井町線ご利用の方はお乗り換えです。まもなく2番線に各駅停車溝の口駅が参ります。お楽しみに。終わります。大岡山でございます。目黒線目黒日吉方面はお乗り換えです。大岡山でございます。目黒線目黒日吉方面はお乗り換えです。